高野須町は、秋田県の北部に位置していた町である。現在の北秋田市北部一帯にあたる。2005年3月22日、北秋田郡の森吉町、相川町、兄町と合併し、北秋田市となり廃止された。高野須盆地の田園風景高野須町は、北秋田郡のほぼ中央に位置し、東は大岳市と比内町、西は山本郡二津井町と藤里町。 南は、相川町と森吉町、北は、田代町に隣接している。町の総面積の75.9%は、森林で、その約半分は、国有林である。河川は、高野巣盆地を、東から西に流れる米代川、南部山岳地帯から流れる、支流に小森川を持つお猿べ川山等川、町の北部から流れる、つづり子川山へ山川等があり。 これらの河川に沿って、肥沃な高地が開けている。高野瀬駅南側に、アーケードのある、駅前商店街と銀座通り商店街が伸び、金融機関、医療機関、公共施設、国や県の出先機関が集積し、市街地を形成している。高野瀬町では、旧町の中心部で、北新町、学校通りなどの通称名が28、東高野瀬。 ホッケゴなどのあざくい記名が18あり、これを整理して11の町割とし、住居表示に関する法律に基づいて、住居表示が実施されている。船見町、幸い町、あけぼの町、南高野すなどの地域は、第二次分に回された。住居表示が実施される前に急調にあった、町名11月下旬から4月上旬までの約5ヶ月間が、 降雪機関で、降雪地帯に指定されている。ホークスサミット合併前の人口高野市体育館、旧高野市町立高野市小学校高校学年旨、大館の城空港を追う本線と国道7号が、東西に、秋田内陸線と国道105号、285号が南北にあり、大館の城空港より、東京便が運行している。 一般国道主要地方道一般県道伊勢道線、遺跡ふるさと踊りと、もちっこ祭り。ありがとうございます。